はい、おめでとうございます。ありがとうございます。勝ってチャンピオン、はい、最高の形で、そうですね、まあ予定してたのとはちょっとまあ違うレース展開になってしまったんですけど、とりあえず勝てて今シーズン終えられたというのはすごい良かったと思います。マシンの仕上がりとかはいかがでしょうか。まあ大体セットアップもできてて、まあ昨日の時点ではまあロングランしても問題はそんなになかったんですけど、今日レース、まあ赤旗とかもちょっと影響もあって、タイヤが思ったより早い段階で消耗してきて、まあ、後半ちょっと辛かったんですけど、まあ、ずっと国見選手というのは分かったんですけど、はい、まあ、最終ラップに来るのは分かってたんですよ。そうですね、特に最後左コーナーがきつかったんで、スプーンでこう速度を乗せられなかったんで、抜いてくるんだったらストレートエンドとかだろうなと思いましたし、まあ、これでね、自分が勝たなかったら処理数受かるのが多かったんで、とりあえずここはチャンピオンを取るんだったら勝つしかないだろうと思って最後飛び込みました。まあ、うまく決まりましたね。そうですね、自分でも思った以上にうまく決まりました。じゃあ最後に、今年応援してくれた方に、はい、今シーズン応援していただいた皆様本当にありがとうございました。こうして勝ってチャンピオンを決めることができました。今後も山田聖奈の応援よろしくお願いします。